この動画ではリアルタイムレコーディングを使った打ち込み方法について紹介します。録音ボタンを押し、次に再生ボタンを押すとリアルタイムレコーディングが始まります。リアルタイムレックスタンバイ画面でインプットクオンタイズを設定することで、タイミングのズレを自動的に修正することができます。